この洞窟は人の気配がするぞ。こんなところに一体何があるって言うんだかね。しかし調べておいて損はない。敵が潜んでいる可能性もあるのだからな。俺は面白ければいいんだけどな。あそこに誰かいるよ。誰か来たみたいだぜ。一体誰でしょうね。と暇な人たちなのね。こんな本筋から外れた洞窟に来るなんて。一般で言うところのマニアってやつでしょう。なんか言いたいこと言ってるけど。この私を捕まえてマニアってなんだ。食いもんか。私に聞かないでよ。なんか仲間割れしてる。あのおばさんヒステリーみたいだしな。おばあんたらまとめ待ちな。お嬢たちには指一本触れさせねえぜ。どうしてもというのなら俺たち黄金の魔界ジュニアが相手になってやるぜ。かかってこい。またわけのわからないマニアたちが。だからマニアって言うんじゃない。要は戦えばいいんだろ。簡単じゃねえか。敵に挑まれて逃げられようか。ったくお熱い男たち。聞きてえことは俺の拳に聞きやがれ。まずは望むところだ。ここだけの話だけど、本当は12級にしたかったんだって。内緒だよ。さてそれじゃあ行こうかな。こんな面はさっさと終わらせてやる。
死ぬんじゃねえぞ。まかり間違うようなことがあっても、三途の川でまた会おう。なんか盛り上がっちゃってるのよね。任せちゃって平気なのかな。食らえ台風ボルト。これに耐えられるか。てや喧嘩はガタイでやるもんじゃねえぜ。食らえ台風ボルト。お前オイラに勝てると思ってんのか。喧嘩チャンピオンによ。終わりだ。いないのに。やるな。なかなかやるじゃねえか。来るぞみんな、気を抜くなよ。分かってらい。仕方ない。とっておきの技をお見せしましょう。美しく一瞬で決めましょう。マッハラベンダー。どうしたおちびちゃんよ。なめるなよ。お前の技は見切った。そっちこそなめるな。俺の技は一つじゃねえぜ。スパイラルハリケーン。
僕に挑んでくるとは命知らずですね。このメロディーで死ね、マッハーパー。この右腕が動かなくともお前たちくらい簡単に倒してみせる。これが俺の殿下の宝刀、ウルトラローリングサンダー。負けるわけにはいかん。みんな、俺の名前を忘れるんじゃねえぞ。俺の名前はストーンだ。さらばストーン、喧嘩チャンピオン。君も12級をやってみたかったよね。ヘイ。え？なんでもないよ。さあ。よせよ。お前たちの攻撃が俺に当たると思っているのか。これが神業的ディフェンスだ。見たか、これが神業的ディフェンスだ。